球温暖化防止のための取り組み、クールビズが淡路島の3つの市役所で始まりました。このうち淡路市役所では、地球温暖化防止の取り組みとして、今月から空調の温度を28度に設定し、ノーネクタイ、ノージャケットなど、軽装での勤務を行っています。クールビズは、洲本市や南淡路市など、島内の他の自治体でも行われていて、職員たちは新型コロナウイルスの感染対策との両立を目指しながら、業務に当たっていました。動きやすくていいなと思います。マスク着用していると暑く、どうしても暑くなったりもしますんで、軽装で仕事できるのはいい感じです。淡路市役所のクールビズは10月いっぱいまで続けられるということです。